さあ予選トーナメント準決勝です。この戦いに生き残った者2名が憧れの K1 グランプリ99の晴れ舞台に立つことができます。まずはステファン・レコ対シール・アビディ、ドイツの貴公子対フランスの悪童という異名ももうできました。この2人の対決になります。レコの一つ気になるのは左足すね、この怪我なんですけれども、そこを攻めていく。そうですね、あの非常にもね、でもそれに対してそのダメなところを狙ってくるローに対してカウンターを取るとかあたりがね、なんかもう見事って感じですね。1回戦でカットしたすねから途中からはもう出血もありましたこのレコですが、冷静に見ています。ただこうやってね突っかけていくんですよね、アビディも行くんですよね。ストリートファイターだなっていう感じしますね。ただねこいつはねそういうイメージなんですけどね、目をよく見るとね可愛い目してるんですよね。あの本当にこうリングの上とそれから普段の表情が違う選手です。違いますよね。あのガールフレンドの話なんかするとすごい恥ずかしそうな顔するんですよね。まあ、人気実力ともに将来性十分ということですが、ひどくなってきました。すねのカットがね、K-1 の試合でもよく見られるんですけども、まあ、このステファンのこの状態というのはドクターが、試合続行する分には問題ないということだったんでね。もうすでにチェックが受けていますが、このレコのバックハンドブローなんですけれども、はい、去年あたりから随分と多用してますが使ってますよね、何やらしてもできるんですよね。これはあの一発 KO も狙っていけるというパンチですか。ということもありますけども、やっぱり自分の得意な右を当てるためにいろんなその相手に対してその騙しをかけるわけじゃないですか、はい、最初から右を打つんじゃなくてね、ただ一つ気になったのは、はい、さっき の、 あの右のストレートの時にバランス崩したじゃないですか。ちょっとしましたね、あれはあの足の影響っていうのはあるんですか。あるんじゃないですか。前足、要するに、ステファンの左足ですよね、この前足に十分体重が乗らないわけですから、この辺も終盤気になった点ではありました、ここからもしかするとなんていうね僕の感じを持っ て、 見てるんですけど、まだまだこの時点ではまだ分かりませんもんね、まあ、序盤にいきなりこのダウンがありましたが、そこからまだ全然こう何事もなかったかのように立ち上がっていたアビディです。そうですね、あのタイミングのいい感じだったんでね、倒れましたけども、ダメージそのものっていうのはあまりなかったんじゃないですか。むしろだから取られた分取り返してやろうっていう気持ちで来てるでしょうね、はい。一方このレコの頭の中に怪我を負っている、で決勝も次ある、そんな計算っていうのはありますかね。早めにできることならば早く仕留めたいなっていうのはあるでしょうね、だからこの第2ラウンドもね、まあ、第1ラウンドもそうでしたけども、こうやって珍しくこう自分からどんどん決めのパンチ打ち込んでいくじゃないですか。打ち込んでいきますよね、こうやってね。そうですよね、得意の右をね、ただアビディ選手もやっぱ打ち合いに持ち込むと侮れないですからね、その辺のやっぱしリスクも計算しながら、その時その時の自分の最大のねラッシュをかけていかなきゃいけないっていうね、いろんな駆け引きをしながらね、本当格闘技っていうのはゲームなんですよね。こうやってでも見てると逆にレコが攻めに行ったことで、こうアビディがこう前に出るきっかけがなくなっちゃったのかなっていう感じもありましたけど、ちょっと見出しましたよね、今までの戦いを見てるともう用意どんでダーッと行ってお互い言ってましたよね、今のよく見てたなアビディもね、うまくバックハンドかわしました、だからこうナチュラルな、もともと持ってるポテンシャルが高いんだなという印象が随所にありますね。この辺のプレッシャーのかけ方もいいですね。いいですよね、パンチは打ってないんだけど、ないんだけどもね、ああコーナー詰めていった、ちょっとパンチが大振りなんですけどね、そういう気の強さって結局僕を格闘技やってたら、その強烈なフックとかね、強烈なキックに勝るとも劣らない僕は武器だと思いますよ。これがないとどうしようもないですからね。だからものすごくワクワク感があるんですよね、この選手は。相当ねもらってんですよこれ、ほら、ですよね、でも関係ないんですよ彼は。ドミセ
必ずも打ち返しますよね、はい、もら相手の攻撃をもらって終わるってことはないですよね。もらったら絶対一発打ち返すんだよね。やっぱりちょっと効いてるのはロープに腰ちょっと落としたりとかありますね、そんなシーンがだんだんと増えてくる。このラウンドあのローキックいやらしいですよね。膝から下狙っていってますよね、明らかにね、アビディがね、だからもうローを蹴るんだったらあのすねっていう気持ちがありますよね。そこをねしつこくしつこく蹴っていけるかどうかというね。よくあの痛めたところを蹴らないのが美談だみたいなことあるじゃないですか、スポーツの世界でも、でも僕はやっぱり格闘技って極端なこと言えば命の取り合いだと思ってますからね、これもいいですよね。右ストレートだと思ってアビディがダッキングしたところを実はアッパーに変えていたっていうね、こういうお互いがそういう計算をしてるんですよね。あれだけでも首がぐるっと回るぐらいね、パンチをもらっても結局倒れないじゃないですか。ぐるっと回ったということはそれだけ抜けたという意味でもあるんですよね。だからあのゴム人間のような体を持ってる選手って時折いますけど、柳に風でございますね、はい、これも一つのテーマです。ディフェンスの時だからその5と10をうまく使い分けないと、硬いっていうのはいいもののように思うけども意外と脆いんですよね、さあ決められるかという段階に入ってきます。ステファン・レコ、私の出血もね目指しますからね、早く勝負を決めたいところなんでしょうけど、またアビディのネチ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 内側と外側から蹴ってくるんですよね。右も左も両方左のすねを狙って狙ってますよね。で今みたいにこう同じ軌道で、おお、お互い蹴りの打ち合いですよね。アビディのね今蹴り褒めようかと思ったら、ステファンが負けじとね、いい蹴り出しました。空手か顔負けの後ろ蹴りでしたよね、はい。だからこの本当このなんかこうレインボーホールのトーナメントっていうのは、あの福岡のトーナメントはどちらかといえばそのスーパーヘビーのね力と力の激突だったことに対して、ライトヘビーの選手の要するにそのイブシギンのなんかこう技術の冴え渡った試合だったっていう印象が大きいですよね。よく見てますね、目がいいんですよねスタッフはね。だから相手がこう体が揺れていくところを全部追いかけて、なんとねなんかレーダーで照準を合わせてるみたいですよね。的確ですよね、左のジャブでもね。試合前のインタビューでどこがどう良くなったのって聞くと、全部の技が、全部の部分で少しずつ良くなってきた、なるほどいう言い方をしますね。トータルバランス、はい、まあ本当はステファン・レコ選手ってトータルバランスの選手ですからね、今のあの左のショートレノーモーションの背景、これもなんか空手の蹴りみたいですよね。あ今のね、あまり大きなモーションを取らずにスッと足を上げるだけでだいぶ怖いんですよね。結構顎に入るとダメージありますから、で瞬間的にこう手でガードして膝を押さえたから、ね、その先のすねの血が全部顔にビシャってかかってっちゃったっていうね、なんかこう印象に残るシーンですね。ああいい右のストレートカウンターですね。伸びるから蹴りにカウンター取れるんですよね。勝負に出てる、どうですかねこれ。シゲラビリこれストリートでもしやったら負けたな乾杯だなって気持ちですかね、それともまだまだもうちょっとあと時間があと5秒あればなみたいなねやっぱ負けん気強いやつですからね。そうですよね、そう素直に負けを認めないんじゃないですか。3分じゃ勝負つかねえよ、つかねえよっていうね、これだけ、まあ、ピンポイントの素晴らしい的確ないいパンチなんですけどね、テンポで打ち抜いてるんだけどまだまだ打ち返す切り返すっていう、このアビディの表情の方をね僕見てましたよ、はい、ジャッジ島光を30対27赤ステファン・レコ、ジャッジ島光を30対27、悔しそうなんですよ、聞きたかねえって感じですよね。そうそうそう、30対27赤ステファン・レコ以上3対0を目指して赤コーナー、ステファン・レコがこれでグランプリ出場の切符を取りました。アビディももう一つ届きません。
moi contre Rico, c'est contre moi que je. Mais bon, j'ai perdu au point. Il faut en tirer des aspects positifs. J'espère que je reviendrai pour avoir peut-être une revanche et montrer ce que je sais vraiment faire. Pourquoi tu as converti en kickboxing? Pourquoi tu as commencé à faire kickboxing? Kickboxing, parce qu'au départ, moi, dans la rue, on a toujours eu des prédispositions pour la bagarre, comme j'ai dit la dernière fois un peu. Mm-hmm. Et après, bon, j'ai été initié à la boxe thaï. Mm-hmm. Et je me suis mis, parce que bon, c'est le moyen de reconnaissance et d'exprimer certaines rages qui sont au fond de moi. Quoi. Mm-hmm.